で変わりました。ミスラは普通に何も出かけしてるだけです。大丈夫ですそうだからミソラ、明日の朝はミソラが配信してくれます。明日の6時半からはミソラです。今日何したら何話すん？今週話すのだよないってことやな。そうツインテールやねん今日。そうでも私マジでさ急遽すぎて5問持ってなかったからさ、5本も1本しかないからもう諦めました。片方だけツインタイヤしたいから意味やからへん。あれ私のゴムこれやっけ、なんかめっちゃ緩くなってるんやけど。え急に切れてるゴム、あれゴム切れてるんやけどショック。ゴムだからほんまにここに家にいるときに、家にいるときに言われたんじゃなくて、ここにいるときにあの変わることになったから、あの私ほんと何も持ってないんです。ゴムをこの伸びきったゴムだけしか持ってない、1個しかない、しかもだからダメです、だからダメなんです、ごめんなさい。だから皆さんは、まあ、明日の朝ミソロがもうバッチリツインテールしてくれると思うんで。そう私がもう明日の朝やったんですけど交代しました。チェンジ。片方リストバンドで縛ってやばい。リストバンドほんまにあるけど。今日うかさん卒業公演ですね。それ持ってるんや。入れてるずっと。いつか使おうかなと思って。実用。ミソラまた寝回しないといいけど確かに。あやみのお母さんがねくれたの。うん、あれ充電器さしてるの充電ないの。やばい。え充電できてないんやけど、なんでやばいやばい充電できひん。ちょっとあできた、充電できた、無事。はい大丈夫です。あれあコメント見れなかった。リストバンドかっけえ、それな、めっちゃダンスできそう。リストバンドつけてる人なかなかおらんけどな普通に普通にリスボンつけてるダンスはなかなかいない。野原しのすけのすけさん、レインボースターありがとうございます。バキバキなんだが、ん何がなんだがちょっと今回のテーマツインテールです。でも私は急遽だったので仕方ないです、許してください。それに関してはコモが1本しか持ってない。今回のテーマ、あ違うこれ読んだわ。こんにちは、こんにちは。5時25分になったら誕生日して終わりたいと思います、ね、まあ1週間なかったからこの配信も1週間と1日普通にもうでもあれですよ、なんか久しぶりな感じはしない、あのあれがあったから、何あのイベントがあったから久しぶりな感じはしないですけど、なんか落ち着いてから配信したらなんか久しぶりな感じが。そうイベントお疲れ様でした、ありがとうございます、ありがとうございました。皆さんイベント、私のチームはね3位には入れなかったんですけど楽しかったですね。こんにちは、こんにちは、こんにちは。そう毎日3時間してたから、3時間、毎日3時間って結構やってんな。だって今30分やもんな、このリレー配信は1回。おう、またこれも続けていくので皆さん見てください。ツインテール、でもツインテール配信だからすごく高さが楽しめるってこと、みんなの、みんなの高さが楽しめるってことやんな。ミソラは多分ここでやると思う、ミソラは多分ここでやる、絶対分からん。ミソラはツインテールしてるイメージある、結構私はしてないですね。だから今日が久々にやる機会やったけどゴムがない。いやまあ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 、まあ、許してください。これはほんまに3時間もう一回頑張りましたよね。でも私この期間マジで
先週もう目が疲れすぎてて、あの画面にずっと見てる、画面をずっと見てるから目がめちゃくちゃ疲れてて、もう毎日家帰ってきた瞬間目落ちしてて、もうマジで汚いんですけど、メイクも全部したままやったんですよ。毎日メイクしたまま4時ぐらいまでとか寝ちゃってて、昼寝感覚で。だからここ今ニキビできた。メイク落とし、メイク落としてなかったからニキビできました。やばい、ニキビ私できひんのに、あんまりかなりやばいですね。こんにちは、こんにちは。もしかして次にやりたくないと、音を吸ってきた。最低、そんなん言わんといてください。私は、急遽だったんで仕方ないんですよ。なんかナンバランの MC が、ナンバランの MC で、あのなんか後輩のうちにやっといた方がいいことみたいな、私が聞いたんですよ MC で、そのスキリの時に。それでシンシンさんがなんかツインテールとかやっときやみたいな言ってくださって、なんか私もいろいろ髪の毛挑戦したいです。まあ、まだあれですね、昇格してからやなみたいな、なんかそんな感じなんですけど、私は今これなんで、これでもサイドポニー絶対なんかその下ろしたりもできるじゃないですか、やっぱ。でも昇格したら、でも絶対サイドポニー動きやすいと思うから、もう皆さんサイドポニーした方がいいと思う。そう、目に悪くてね、もう私は毎日寝落ちしてました。フォローしました、ありがとうございます。昨日もめっちゃ寝た。昨日も2回昼寝して、で私あれなんですよ、なんかストレス溜まったらめっちゃ辛いもの食べたくなるんですよ。その辛いもの食べれへん時もストレスなんですよ。その辛いもんが食べれへん状況の時もで、そのずっとその配信の時って私ここでやってたんですね。このこっちに来てやってたんですよ。だから家にいる時間がなくて、なんか辛いもん全然食べれへんくって、もう昨日はもう辛いラーメンパラダイスしたんですよ。2食食べた。朝と夜昼辛いやつ食べて、私も昨日の夜お腹壊しまくって大変でした。めっちゃお腹壊した。普通にバリお腹壊して、うん、一生食べへんと思ったけど、また食べたい。マジ一生食べたくないと思った、お腹壊しすぎて。あるあるですよね、辛いもん食べたらそうなる。そう、辛いラーメンパラダイスにしたんです。まあダメでした。まあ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 、一回やったら一食で大丈夫だと思うんですけど、私二食分食べちゃったんですよ。もう太るよって感じやねんけど、そう、辛いもの食べたくなるんです。私辛党なんですよ。辛党なんです。甘い、逆に甘いものも好きなんですけど、甘いものと辛いものどっちが多く食べれるって言ったら辛いもの。甘いものはちょっと私胸焼けしちゃうんですよ、食べ過ぎたら。でも私シュークリームが一番好きです。シュークリーム毎回食べてる。公園の時、だから公園の時ってやっぱさ、その今暑いし、リハ終わってお弁当も食べるけど、やっぱすっきりしたじゃないですか。すっきりしたいから、なんか毎回なんかジュースとかスイーツとか買っていっちゃうんですよ。昼夜の時はあの栄養ドリンクとかアイスとか買うんですけど、その私いつも絶対シュークリーム買っちゃうんですよ。シュークリームがね好きで、うん、シュークリーム病。ホノピのナンバラ見たい。ナンバラ見てほしい。ナンバラ楽しい。やっぱ先輩だとね、まだったらね、自分の悪いところっていうか自分のできてんところがいっぱい見えてくるから、先輩だともっと混ざって公演してみたいですね。ナンバラでもあんまないですよね。今月まだ予定出てないですよね。今予定出てる分ではナンバラなかったですよね。いつか行けるあるんかな。出たいな今月ナンバラ。出れるのかしら。またナンバラ出るときは見てください。でね、ナンバラ出るときは見てください。ぜひ世代交代全員公演。4日、あれ明後日？し明後日？し明後日や公演。し明後日公演です。イエーイ。し明後日公演なんで来てください。レイニャも辛いも好き。そう、レイニャも辛いも好き。わさびもいけます。わさびいける。
でも私寿司屋行ったらあんま魚食べへんくって、なんかあの何サラダとかサラダ巻きみたいな、これシーフードサラダのやつとか、あのなんかお肉のやつとか、なんかちょっと寿司じゃないやつばっか食べちゃうんですよ。なんか鉄火巻き食べるときだけわさびつける、それ以外はもう醤油もつけん醤油もつけんタイプのお寿司ばっか食べる。お寿司食べたい、お寿司食べたい。ママに今日言おうかな、今日ママに言おうかな、お寿司食べたいって。まあお寿司食べたい、お寿司食べたい、お寿司食べたい。やば、急にお寿司食べたい口になってきた。やば、寿司食べたい、寿司食べたい。やば、めっちゃ寿司食べたい。やばい、ホスト出る、寿司食べさすぎて。私寿司大好きなんですよね。私マジです、お寿司大好き。やば、寿司食べた、やば、うわ食べた。やばい、こんなんなんかえおかしいって。寿司やば、やば、私マジで寿司になったら発狂しちゃう。南原さん、なんかゴールデンマイクありがとうございます。すごい、こんなやつのね、南原月1ぐらい、そう南原月1ぐらいやですよね。南原レギュラーみたいなもんや。でも私まだ言うて5回しか出てないんですよ。初日が昼夜やって、2回出てて、初日が昼夜で、でそれで1公演空いて、南原がね1公演空いて、でその次の公演があの普通に公演あって、その次の公演が昼夜やったの。私5回出てるんですけど3日もしか出てないんですね。だからそんな言うて出てないんですよ。よかったを待ってます。ぜひピンクと薄ピンクのお待ちだ赤とピンクのペンライトを振ってください。こんにちは。その素材の写真、寿司食べたい、寿司食べたい、お寿司食べたい、寿司いや寿司食べたい。そう寿司、でも普通に魚とかも食べるんですよ。でもなんかやっぱその寿司屋行く時ってやっぱ100円寿司が多いじゃないですか。私こんなん言ったら誤解されそうやけど、100円のお寿司屋さん行ったら魚も食べないんですよ。でも高いお寿司屋さん行ったら魚食べますこんなん言ったらあかんかも、なんか誤解されそうですけど、なんか全然なんかそんな感じじゃなくて、普通にあのいいお寿司屋さん行ったら魚食べれる。なんかパサパサしてる魚が嫌で、あんま好きじゃないです。トゥンちゃん、クマさんありがとうございます。ありがとうクマ。白くんじゃない、なるほど、そうそうだよね、そうなんですよ。なんか変に舌超えてんねんな、ダメですよね。だからなんか炙り系とかしか食べへんかもマジ誤解されそうやねんけど、ほんまに握りだっていうか、なんかいい魚がいい、普通にそうなんですよ、そうなんですよ。かわいい、ありがとう、とんちゃん、かわいい。今日はうかさんの卒業コースと見たかったな、配信で見ます。そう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 、ヒヨールヒヨールなんです、私のナンバラ、私のナンバラ行っていこうや。寒い寒いな、限界おいで、来ない、出る、手だけ出た、ここもあるよでもさっき言ったけど、ほうちゃんがいらないってやったから、うん、申し訳ないマミあったかい、うわあったかみ、どうしたん、めっちゃ体あったかい、なんで赤ちゃん体温や。うなぎ食べてない、うなぎ好きやけどな、うなぎ食べたい、うなぎ食べたい、うな丼食べたい。誰が来た、あみちゃんですちょっと早く、あみちゃんもです、あみちゃんも寒いうなぎ食べたい、あみたんは子供赤ちゃんなので体温が高いです。いつ触ってもあったかい、髪を。そう、赤ちゃんが眠たい時の体温。マジで髪はあくびしてる。かわいい。もう私アミンに母性出るわ。母性溢れてるわ。早見とアミに。
山の日ナンバラやってほしいのせやったっけ。山の日っていつ、山の日っていつよ。旧規制かわいい、旧規制かわいいですよ。うなぎ屋もやっぱりうなぎ屋のうなぎ屋さんじゃないですか。8月11日、ああ、え、8月11日ってまだ出れてないんですか。私あんましない、自分やっぱその自分の出てる公演しか見ひんから、把握してないから。ナンバラでもそろそろありそうですよね。あるんじゃないですか、そろそろ。わかんないですけど、全然何も知らんけど。NMB 可愛いね。 NMB ってほんまに可愛いですよね。アミタン、アミアヤにはみんな優しいです。うん、アミアヤは甘やかす。まあまあ私たちは、うん、甘やかすのがいいんですよ。8月9日までしか出ない、あ、それ近っぽやから、確かに近っぽやから。なんぼろ休憩公演もあるのかな。あるか、休憩はありますよね、きっとね。公演もっとしたいけど、公園もっとしたい。わ、3週間時間とかありがとうございます。まだイベントの感じやん。チカッパ行く、マジで楽しみ。チカッパ来てね。チカッパ全然まだね何も知らないんですけど、私たちも楽しみです。まだ全然何も知らないんですよ、私たちも。ニキビ痛い。そっか、公演もっとしたいんですよ、私的には。今週に1回2回くらい、多くて2回、週に。でも私先々週1週間に5回公演あったんです、ヒリオールがあったから。そう考えたら結構頑張った、先々週は。ライブの次の週に5公演やから、私。まあまあでもそんなもんですか。そんなもんですね。私もシアターの女神を目指したいから、もっと公園に出たいですね。もっと公園出たい。もっと休憩公園増やしてほしいな。あとナンバラも増やしてほしい。ナンバラ増えたら私も出れる機会があるかもしれない。公園出たい。こんにちは。あさって行きます。誰出るか分からんけど、あさって、あさっては、あさっては誰やっけ、出るの。アビ出る、あさって。うん、出やん、アビ。あさって誰やったかな。あさって忘れた。私は出る、私出る、そう、私は出る。あさってはなんかほぼ初日メンバーやった気がするな。リオピがおった気がする。リオピと西おった気がする。ああ、リオピとユマと初日メン。え、出てる、これメンバー出てるよな。え、メンバー出てるよな、多分。怖っ。え、言っちゃった、もしかして。大丈夫かな。え、大丈夫、待って、言ったかもしれへん。大丈夫かな。え、出てないとかある。でもさすが出てるよな。1週間前し出てるくない。え、出てるよな、怖っ。なんか反応が怖くて。あさって、あさって余ってる。え、出てないやって。え、やばいやん、ほんまに。ちょっと待って、もう一回見て、一回見て、一回見て、一回見て。わからん、適当に。嘘やん、バリ言ったよ、私。あれ、私確認した気すんねんけど。1月4日。うん、出てるよ、出演メンバー。え、出てるやん、出てるやん。え、出演メンバー出てますよ。え、怖っ、出てますよ。びっくりしたやん、もうびっくりした。出てま、なんです、ドッキリですか。コメント欄ドッキリですか。私をビビらせようとしてます。で、私確認したもん、メンバー誰やろうと思って、ホームページ。こんにちは。 DMM 私もめっちゃ溜まってるんですよ。こんにちは、出てますよ、もう怖い。冷まして、冷まして、どこ、え、冷ましてって、あさって。全然違う話してたかもしれへん。あ、公開収録の話。私たちもそれは知らないです。
あさって怖いんじゃないの。あ、そうなんや。公開収録は知らないです。知らんから言うこともない。言う、何、話すことも話せることもないんで大丈夫です。聞いてもらっても全然、マジで話せることないからさ。全然知らないです、私も。よかったです、よかったよかった、ほんまセーフ。あさって公演メンバーの話してたびっくりした。え、公演、あ、そうなんや。公演の次の日、前の日なんや。え、もう出てる。お、なんか光飛びやば。え、ゆきのさんが告知もしてくれてますか。光飛びやば。嘘やん、申してくれてはんのか。え、ほんまに言ったらあかんか。あ、やった、わーい、ありがとうございます。そうなんです、ゆきのさんとジオンさんとまいさんとアンジュさんと私でダンサブルさんの妹分のユニットに入らせてもらって、私もありがとうございます。皆さんすごいタイミング、配信中にありがとうございますね、誘っていただけてありがとうございます。いや、私マジでほんまダンス全然別に上手じゃないんですけど、先輩方についていけるように頑張ります。全然ほんまにごまかしてるだけやったんですよ、マジで。今までごまかしてるだけやったんですけどこれからはちゃんと踊ろうと思いますありがとうございます、ありがとうございます。応援してください。また私も後でツイートします。あの私告知っていうか、あの全然何ツイッターとかで言ってなかったんですけど、あのあれアクティビティ載せてます。昨日夜にアクティビティ載せました。でもまだなんか言うタイミング伸ばしてツイッターにも載せてないから、ぜひ皆さんコメントとか見てください無言で載せといた。よし、誕生日します。急に誕生日、あ、こうか、誕生日したいと思います。13位ゆきりなさん、ありがとうございます。あ、ちょうどダンサブルさんのやつつけると12位 BPM さん、ありがとうございます。11位こうやさん、ありがとうございます。10位佐藤さん、ありがとうございます。9位セゴドンさん、ありがとうございます。8位カイさん、ありがとうございます。7位コナツさん、ありがとうございます。6位モンブランさん、ありがとうございます。8位誠さん、ありがとうございます。4位マチさん、ありがとうございます。3位俊太さん、ありがとうございます。2位野原慎之助之助さん、ありがとうございます。1位ドゥンちゃんさん、ありがとうございます。皆さん、ナンバー新しい分け台作戦ありがとうございましたね。ほんまツイートしますよ。ツイートもツイートってなんかそのツイートが X に変わるから XNow とかツイートするってなんて、もう X って書いてとる。ありがとうございます皆さん。次の明日の朝の配信はみそらです。みそらにパスします。みそらにパスするので皆さん、みそらの配信もね、またこのショールームイベントが終わってもこの配信は続くので、皆さんぜひ毎日見ていってもらえたら嬉しいです。毎日見てください。ぜひ休憩せよね。そして拡散も、皆さん拡散が大事なんですよ。ぜひこのね、この私たちの作戦も拡散してください。拡散してほしいです。休憩生をねもっとしてもらうために始めたやつなので、ぜひ皆さん拡散お願いします。では6時半からはウーカさんの卒業公演なので、皆さんぜひ見てください。見ましょう一緒に。私も DMM で見ます。これは見なくちゃ。そしてゆきのさんのツイートもぜひ見に行ってください。
私も後でツイートしさせてもらいます。 DMM で見ます。すいません、今日はもうすっぴんやし、あのツインテールもこの1本しかないのでできなくて、明日からはみんなツインテールしてくれると思うので期待してください。みんなに期待、私の分もみんながやってくれます。みんなに交互期待。4日は公演なのでぜひ4日も公演で、あとアクティビティ多分今日あの7月の振り返りアクティビティをね、また今日か明日多分なんか今書いてる途中なんですけど、なんか書く量がなんかライブとかもあったから書く量が多すぎて書けなくて、全然だから間に合ってないんですよ、月末に載せたかったのに。だから少々お待ちください。アクティビティも書き終わったのください。じゃあ終わります。じゃあ明日のあさみそら、よろしくみそら、バイバーイ。